佐藤は犬の群れに囲まれている黒人の少女を見つけたのですぐに鉄の棒を掴んで犬たちを追い払った。次の瞬間少女は佐藤を見て深く心を動かされたことがすぐに伝わった。実は少女は両親に捨てられていて佐藤は彼女を家に連れて帰った。その時の少女は着る服さえ持っていなかったので翌日佐藤は彼女を服屋へ連れて行った。新しい服を着ると少女はさらに美しく見えた。その後二人は一緒に旅をした。少女はとても優しく何をする時もいつも佐藤のことを考えていた。正直なところ二人はまるで恋人同士のようだった。でもお互いに照れていたのか誰かが最初の一歩を踏み出す必要があった。その一歩を踏み出したのは佐藤だった。佐藤はしっかりと少女の手を握り幸いにも少女は嫌がらなかった。少女は少し嬉しそうにも見えた。それから二人は屋上へ向かった。そこで二人はもう一度しっかりと手を繋いだ。その瞬間から二人の距離はさらに縮まった。それでもまだ正式に恋人同士ではなくそれが少女をとても悩ませていた。そこで少女は勇気を振り絞って佐藤に自分の気持ちを伝えた。もちろん佐藤はその告白を受け入れた。ずっと前から彼も少女に恋をしていたからだ。そして最後に二人は夫婦となり永遠にお互いのそばで暮らした。